今日は味噌焼きうどんを作ります。すごい固まってる。キャベツとか1分でいいんだって。これ早い。もういいかも。あ、どうした。めちゃくちゃいい香りです。
数字。おやすみなさい。暑い。汗かいた。本当はここに止めたかったのですが、高さ制限があったので無理でした。
何かよくわからない虫が飛んでいるのでここからは進めません。トンボではないね、あれ蜂。怖い。あれどこ行った。なんか飛んでるのいっぱい。入らなさそうなのでフライパンでやります。おお、でっか。断面はこんな感じです。ナイフがないので。おいしい。水もいいね。まだまだ行きたいところはたくさんあります。